続いて空間認知力というちょっと日本では聞き慣れない練習なんですけれども、バレーボールというのは今までこうコートを平面で考えてました。で、一応こうヨーロッパではこれを立体として考えます。このバレーボールのコートを一つの箱、直方体箱として考えます。ですから当然ここのエンドラインよりものところにはこう壁がある、横にもこう壁がある、一つのこれがもう長方形の箱として考えるね。で、そしたらこういうことを今からやってみよう。じゃあ2人来てごらん。2人、はい、エンドライン立ってください。はい、エンドライン立って、エンドライン、うん、立って、息、はい、今からねちょっと聞きます。どっからがアウト？そうやね、うん、君らは引っかからんな。この子たちは引っかかりませんけれども、おそらくほとんどの中学生に聞くと、どっからがアウトですかというと、こっからが、こっからがアウトだというふうに考えます。しかしここに壁があるわけですから、壁があるわけですから当然この足元から上はもう全部アウトになってしまいます。しかし、子どもたちというのはなかなかそういう空間で物事を捉えるというのが苦手です。特にちょっと一歩前出て、前出た時に後ろにある空間というのを捉えることがやはり苦手です。ですからこういう練習をちょっとしてみます。はい、どっからがアウト？そうだね、今エンドライン立ってるからそこから上は全部アウトだよな。だからアウトの時はアウト、インの時はイン、取ってください。いくよ。ふっ。ね、どうしてアウトやろ？アウトやろ？ふっ。アウトやんか。どうして後ろ見んでもどこへ立っとんの？そこやろ？どっからがアウトや。そう。どっからがいいんや。どっからいいんや。そうやね。いくよ。よし、アウトやったらのけよ。アウトやったらアウト、アウトにのけよ。ほい。あら、いくよ。ほい。はい、なえ、しっかりしっかりジャッジして。はい、ほら。アウトやって。あ、ほい。もっともっとしっかり逃げてごらん。ほい。よし、いくよ。ほい。アウトやん。な、自分が立ってるところはこれ壁やて。な、あなた今、あなた方みんなここエンドラインに立ってんだろ。ここ壁やん。はいはい、ということは壁に当たるボールはアウトやな。ええか、壁に当たるボールはアウトやんで。ええか、そこ行くよ。行くよ。もう一遍で、インのボールだけ取ってね。はい。よし、はい、じゃあ、はい、はい、じゃあそのままね、一歩前に出てごらん。うん、もう一歩前、もうちょっと、もう半歩出るか。はい、OK。 はい、今度はどっからがアウト？どの辺、どの辺からアウト、どの辺から壁にぶつかりそう？膝？そうやね、膝よりもちょっと上かな。な腰かな、腰でもいいかもしれないな。腰と膝との間ぐらいで、ちょうどそのな、はい、うん、ショートパンツのあるあたりな、その辺やな。そっからやで。ええか、いくぞ。いくぞ。ほい。よけな、よけな、インかアウトか大きい声出して。ほいほいほい、アウト取ってもうたや。アウトやろ。ほいふ、どうした。今このようになかなか、中学生とか小学生というのはこう判断が遅いですね。ですから今みたいにこうバレーボール、このコートが一つの箱だというふうに考えていただいて、後ろはもうここは壁であるね、壁であるというふうに考えて、やってみると面白いね。